ここね、ここから逆光に入るわけですよね、筆としては。うん、筆、こういう筆が逆光の世界なんですよね。こっち向きでこう書くとあれですけど、こっち 反転に進むと逆光になるわけですね。だから、まあ、あの心の時点がこう書きにくいというね。何してもそうですよね。この部分ね、だ数字にしてもそうだと思うんですね。あの8とか0とか丸がつくですね、6とか、これは、ここまで来てこっからこう書くんですよね。だからちょっと、ゆっくりこの白板上でやってみると、1、2、3、4、5になるわけです。何にしても、まあ、ここまでは普通に書いて、こう書いて、こう書いて、こう。そうすると筆の逆光がなくなって書きやすくなるんですね。だから書いた後に取ってみたら、そんな書き順とかそんな書き方してるとかわからないから、